はいどうも、イースセルセタの樹海の実況プレイやるかな。そろそろボス、そろそろヒロインそろそろヒロインじゃないかヒロインがなんか来てくれるの楽しみにしてるんですけど、おっとちょっと待って、もうこの猿にはそんなに苦戦しないですね。まあ進捗状況ですけども、とりあえずこのマップを埋めてから考えたいかなという感じかな。で、全体マップで見ると上の方に宝箱あるっぽいですね。あとこの左下の方に、まあ、非常に苦戦してるんですよね。でこれどうやって抜けようかなとか思ってるんですけど、あちょっと待って、これは先に進めないってことか。なるほど、わかりました。ということは、だまあ2箇所だね。ここですね、あの湖の先に行くか、それともカニをなんとかして先に進むかですね。でもカニの方に先に行きたいかな。よし、じゃあまあとりあえずあのデュレンの装備を鍛えてカニに対抗しようかと思ってますんで、一旦街に戻りたいと思います。よーし、とりあえず今上の方に見えてますけども、青いカニね、まあ、そいつを倒せるかどうかですね。この先を進むのであれば、さあやってみるか。まあ、レベルも、まあ、前回から比べると上がったし、いやあんまり変わらないぞ。あそうだ、アドルとデュレンの防具を、交換しました。まあ、とりあえずまあ前回よりは楽に倒せるようになってると、まあ、そんな感じですね。さあまあじゃあやってみますか。さてとりあえずたくさんいるんで、右の方に宝箱見えてますけども、それは取れなかったと。カニがたくさんいるので、まあ少しずつ倒していきます。ちょっと待って、あの植物も厄介、硬いけどもまあ倒せると。そいつはアドル向けの敵だな、そこにいる植物は。ちょっとまた攻撃範囲が広い。よし、まあとりあえずこいつ倒したと。アイテム使ってやるか。うん、まあ一人、ちょっと待った、あれ使い方がこれでいいのかな。これね、よしよし、これもこの植物も今までのやつよりもちょっと強いんだよね。だからね、あちょっと待って、見えないカメラワーク、見えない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 ですよ。まあ、とりあえず防御力は高いだけでこいつね、まあ倒してきますね。よしよし、うん、鉄鋼式ありがたいな。まあこんな感じになってて、右の方になんか行けますね。なるほど、まあとりあえずこのマップ全部探索しようかなと思います。よし、そこ敵が密集してるから気をつけて行きましょう。もう行っちゃおうか、だいぶ時間使っちゃったかなと思いますんで。これでようやく木に近づいてるんじゃないかな。あ、迷いの森って書いてあるぞ。ちょっと待って、でも木に近づいてる、絶対近づいてる。まあ敵が強いかどうかだよな。この辺にも石碑があるのかな。あればいいけど。あ、なんかあれ、うん、なんか迷ってるみたいだななぜ同じ場所に戻ってしまうのか。これはね、右足とね左足のあの歩幅が違うから、こうだんだんこう大きな円を描いて戻ってきてしまうんですよね。団長兄貴、
なんか魔法みたいなのかかってるのかな。なんかそういうことかもしれないね。キツネでもいるのかな。なんか前回も言ったけど、なんかそういうことあるみたいなんだよね。なんか自衛隊があの部隊ごとこう化かされた話とかなんかで読みましたよ。足腰を鍛えるのは絶好の機会じゃないか。大丈夫かなこの人な。バカモン。やれやれ。ちょっと関わってらんねえなこいつら。関わってらんない。マップ出せないんですけど、まあここで迷ってるってことなんだね。それがレーダードア装置か。ちょっと見に行ってみるか。前回なんか回想シーンでありましたよね。ちょっと待って、この上にも行けるのかな。マップが出せないのが、ま、迷いの森の特徴ってことなんですかね。まあ言ってること変わらないと、その上に行けるところがあると。こっちはどうなんだろう、あるのかな。あ、でも3方向ぐらいに道が続いてる感じですね。なるほど、まあ、とりあえずまあまっすぐ行ってみるか。迷うんだね、それはやだね。マップが出せないですね。これはだから覚えながら行かないといけないか。まあこれ三叉路だね。うん、いや違う、もっとあるぞ。上にも行けるのか。さあどうする。とりあえず敵に釣られてみるか。ああれ、でも殴れなかった。これはどうなっているんだろうか。とりあえず敵に釣られてみようか。敵がいる方にあるって。これあからさまに戻っちゃうもんな。まあとりあえずまあ迷ってみますか。敵の数でも少ないな、かなり少ないですね。さあどういうふうに迷いの森なんでしょうか。確かになんかあれ、あ戻ってきたんだね。まあそれはこうわざと戻ってきたわけだからいいんだけどさ。これがまあ三叉路。あ、同窓人、これは別のやつかな。レオがいないってことは別のやつだよね。なんか敵がいるな。敵でも少ないですね。うん、なるほど、ここでまた戻ってくるんだね。同じ光景だってことだ。ここはどんなところ。あれ、あまたレオがいるぞ。だってこいつらも進んでるってことかもしれないな。うん、ここまではいいはず。なるほど、植物が生えてるね。それ叩けないんだよね。なんか絶対ヒントがあると思うんだ。じゃあ植物がある方に行ってみるか。これ叩けない、うん、叩けないやつだからこっちに来ていました。なんか絶対ヒントがあるはず、こういうものは。あ、わ、なんだ、敵か。敵がいる方向っていうのもなんかヒントにあったりするのかな。あ、ちょっと待って、あ、それは関係ないか。じゃあ仮説を立ててみよう。とりあえず植物が生えてる方に進んでみると、叩けそうな植物で、あの白い植物で、ね、他に生えてるかどうか確認しますね。とりあえず上の方に今回行ってみるかな。よし、そうしよう。敵なんかちょっと弱いですね。前のカニがいるマップの方が全然強い。
さあここはどうなっているのか。とりあえずそこに敵が2体、まあいいや、そいつら倒す前にこっちかな。まあちょっと左が本命かな、今のところ仮説ではね。じゃあこっちから行ってみるか。でもこれ元に戻っちゃうんじゃない、こうぐるって回ってさ。ここはどういうところだろう。あでも来たことないですよ。とりあえずアドルが戦っていると、アドルどこ行ったの。これ南か、南でいいのかな。とりあえず回ってみる。ないね、ないね。そういえばなんかこう地図作ってるわけですけど、これ地図の進捗状況とかこれどういう感じになってるんだろう。あと敵が増えてきたような気がするな。なんかこう誘うようにあいつらこう退いていくね。ここは絶対来たことないですね。マップ出してみる。いやでも全然こう見えないな、表示されないですね。左ではなさそうか、南でもない。こっちですかね、行ってみますか。合ってるのかな、わかんないけど、あでも合ってるっぽいよやっぱり。なるほどなるほど。謎解きとしては割と分かりやすかったね。周囲から獣たちの気配が消え去った。辺りは静けさと正常な空気に満たされている。目的の木のところまで来れたじゃないかな、これでようやくですよ。絶対ここでしょ。野営地って書いてある。ここでキャンプを張れるのかな。あテントを張る、テント張りましょう。テント張るの楽しいね。樹海の澄んだ空気と精霊樹の香りに包まれてまどろむと体が揺らされていくのを感じる。アドルの脳裏に封印された記憶が呼び覚まされる。誰だ。今からおよそ800年前この樹海には王国が栄えてたらしい。樹海のあちこちにある遺跡はその王国由来のものだな。その王国はどんな国で一体なぜ滅んでしまったのか、俺は少しずつでも伝承や遺跡の記録を調べたいと思ってるんだ。まああれだ、こういう人に出会ったってことなんだね。なるほど。よう。うん、昔樹海に国があったらしい。うん、そうだよね。これイースに関係あるのかな、もしかして。一応これ1-2の続編だからイースが関係してるのかもしれないよね、もしかしたらね。よっしゃ。そうだね、話が進んでてよかったな。あ、周辺にある記憶のかけらが地図に記された。あ、これは嬉しいですね。確認してみましょう。とりあえず、あれ大きな木のとこまで行けてないんじゃん、これもしかして。行けてないっぽいね。ああ行けなかったんだ、なんか通り過ぎちゃった感じですね。どうしようか、そこ行きたかったんだけどな。まあいいか。これ右下が、いや左から来たよね多分。そういうことだよな。まあいいか、まあセーブしとっておきますか。まあ探索続行します。左から来た、だから右の方に行けばいいわけだよね。だけど木から離れてしまう。ここは、うん、やはり来たことがないですね。なるほど、まあこの探索をやることになるっていうことか。なるほど、ああなるほど、こういうことか。
よし。あ、でもなんか遠回りになるけど、このいう風にこう時計回りに行くと木の方に行けそうじゃない、なんとなく。それでちょっとセーブ取ってからにしましょう。これ触れるの敵復活するからね、どうも。これさ、全難易度で復活するのかな。どこだろう、なんか文明的な感じだよね。あ、薄暗い部屋の中には、図面、書類、模型などが雑然と置かれている。いずれも見たことがないような珍しい品物ばかりのようだ。自分は確かにこの部屋を訪れたことがある。それで敵が復活しているから気をつけないと。これで多分木の方に近づいてる。まあいいや、ちょっと時間経過で回復しよう。よし、じゃあまあ行ってみますかね。まあ、こんな感じですね。なんか音楽が熱い。あ、なんかやっぱり文明のなんか人が住んでるような感じがあるね。これでも倒したことある敵だな。とりあえずこっち埋めるか。下の方に何か道があるか。この辺の敵弱く助かるな。あのカニが強すぎたんだよな多分な。あ、キムの塊ありがたいですね。よし、とりあえずその左の出口に行くよりは上の方を見たいですよね。音楽かっこいいね、やっぱりセルサガの BGM 最高だね。イースシリーズやるたびでなこと言ってるけど。よし、そこに宝箱あるぞ。この辺サクサクじゃねえか。あ、気をつけないと牛がいる。そしてそこに、あ、ちょっと待った、植物が。このゲーム植物強いな。とりあえずそれ始末して、よしよし。あ、ロダの雫、なるほど。あとはそこになんかいっぱいいるな。いや、それ倒しておくか。そこ倒さないと砲台とかすぞ。よし、あ、たくさんいる。このスキルやっぱり便利。何度も言うけど回避しながら攻撃できる、いい感じです。爽快感やばすぎ。それで、まあ、宝箱あると、宝箱の方から行く。うん、宝箱の方から行こう。今言ってた方が正解っぽいぞ。敵に追い打ちかけるでもこのスキル便利ですね。教授の牙、装備品か。剣じゃなさそうだな、でもな。あ、違うな。ん、これはなんだ。教授の牙、教授の牙、アクセサリーでもない、素材かな。動物、獣、獣素材、獣素材って読むのかな。あ、これか。
なんか武器とかに組み合わせて使うんだな、きっとね。楽しいな、敵弱くていいなこの辺。なんでこう前のエリアよりも敵は弱いんでしょう、ここは。あ、そこに石碑がありますね、これは助かりますね。あとは、まあ、ちょっと埋めますか。あ、左の方に出口がある。なるほど、どっちが正解だ。ちょっと待って、左の方、これは見たいぞこれ。いや右の方か。うん、なるほど、左に行く前にやはり右を見るべきか。いや宝箱を取るか。あっと、取れない、ちょっと倒せないといけないか。あ、エメラルドか。よしよし、ちょっと待った。あ、毒ももらっちゃってるぞ。まあいいか、時間経過で回復しましょう。あ、待って、石碑があるんだからそこで回復できるか。やはりこの先にイベントがあるはずだから。いや、ボスもいるかもしれないもんね、そろそろね。じゃあちょっと行ってみますか、どうなってるのか。この先木でしょ。あ、なんかすごそう、ここ。あー、なんかようやくたどり着いた感じだね。そうだね、ここだよ、ここに来たかったんだよ。なんか人が住んでるっぽいぞ、ここ。マンモスの牙だあれ、きっと。すごそう、エルフが住んでそうな感じだね。コモドって書いてある、樹上集落コモド。んー、そうだね。わからないんだよ、それが。っていうか街二つあるんだな。え？赤毛の装の。ここに来たことあるんだな。いやでもなんか敵対的だよ。うん。何の冗談だってるぞ。ん？森の神の怒りに触れた？アドル君、嫌われてるじゃないか。なんかやったのかな？お前さ、なんかやったわけ？そうだよな。身に覚えがないよ。そうだね。ちょっと待って、戦闘か。いや、こいつらちょっと、血祭りにあげますか、じゃあ。で、そうそう、覚えてないんだよ。だから正当防衛ですよ。信用されてない。やめなさい。あら。来た来た来た。ヒロイン来た。あ、カーナちゃんって言うんだね。記憶を失った。私が知っているアドルはそんな都合のいい嘘をつく人間ではなかった。私のことも忘れたっていうの？あれ、なんだろう、なんかいろいろあったのかな。それは楽しいんじゃないか。そうなんだよ、ごめん。うん、
で、なんか起きてるみたいだね。なんだろうな。ねえ。この子広いんでしょ。今更だけどパート1のサムネにしたんですけど、その選択が正しかったのかそれとも間違ってたのかわからないんですけど。なんか明るくていい感じ、おてんばっぽくていい感じだよね。これまでのイースにこういう人いなかったよね。わかった。とりあえずわかった。おいおい。なんか軟禁されちゃってる感じですけど。とりあえずこう、新しい街を見つけたってことは嬉しいですね。そうなんだよね。全くわからないよね。自信がない。全くわからない。この街探検するの楽しみだね。せめて座ったらどうだよ、二人さん。あ、お父さんを紹介していただいて。いかつい。あ、そうなんだ。そうなんだよ。そう、その通りだよ。なんだろう、何が起きてるのか話してほしいね。あ、そうなんだ。神隠しが。ん、なんだろう、獣にさらわれて食べられちゃったんじゃないの。この辺りは？うん、探したけど手がかり何もない。なるほどな。アドル君が原因だっていうふうに思われてるわけだね。マジかよ。アドルがこうさらってったっていうふうに。そんなことしないアドル君は。なるほど。そういうことだったんだね。なるほどな。犯人を突き止めよう。やろう。やろうやろう。もうしばらくここにいてくれ。明け方にはボルの探索終わる。なるほど。カナちゃんと何があったんだろうね。キスくらいしたんかな。アドル君がやりかねんよな。レムノス。誰だ。初めて聞く名前だよね。やれやれ。わかんねえよな。あ、この人かな。
もしかしたら。うん。逃げよう。逃げたいね。逃げたいけど、情報集めるのが先だよな。でも、ここから逃げようって押してみたいけどね。逃げよう。妥当なはずじゃないか。そういうことなら。あ、マジで逃げられるの？あ、縄抜けしたんだ。てか、縛られてること気がつかなかった。よしよし。あ、なんかトロフィーってん？トロフィーって何なんですか？集落回ってみねえか。そうだな。本当はなんか多分施設があるんだろうから、いろいろ武器とかね、話しかけたらぶっ殺されっかな。おーい、あ、こうなっちゃったね。分かった、見つかんないようにしないといけないんだね。この手のゲーム苦手なんですけど。ん？獣を生け取るときと同じ縛り方。ああ、そうなんだ。自信のある縛り方だったのに。私に教えてよね。やり直しですね。まあいいや。今度こそ慎重にですよ。セーブ取っちゃおう。セーブ取ってやり直そう。ここでセーブ取って。とりあえずそこに人がいるんだよな。どういう風に。なるほど。そこの建物の中入れないのかな。とりあえず上登ってみるか。なんか足音すげえさせてるけど大丈夫なのかな。そこにいるやつ方向も変えてくれないかな。ダメかな。いける？あ、いけそういけそう。マヌケめ。あ、なんか記憶がありそう。この辺絶対記憶がある。どこだ？これじゃわかんないか。うん、これでもわからないか。どこにある？近い、近いぞ。あったあった。よしよし、抜け出してよかったね。あ、これが最初に来た時の記憶なんだね、きっと。俺は姉貴の百発百中の投げナイフを剣で弾き返した話に驚いたね。あ、このセリフ前に聞いたね。いや、はじめまして。俺の名前はレムノス。あ、これが、なるほど。姉のカーナがいきなり失礼なことしてすみません。動くものを見たらとっさに攻撃するなんて、どっちが獣かわかんないよな。いきなり狩ろうとして。そうそう、頼りなさそうに見えて剣の腕はかなりのものなのよ。ねえ、今度は正々堂々と勝負してみましょう。アドル君と勝負なんて、死にたいのかって言いたいところだけど、多分アドル君が何度も死ぬんだろうな。多分そういう展開なんだろうな。あ、双子なんだ。なるほど。なるほど。早速見学したい。
レムノスいい感じじゃないか。でもなんか、でも何か事情がありそうだね。あ、なんか動けるぞ。へえ。やったやった。可愛いって。あ、じゃあレムノス君が可愛いってことね。じゃあ入れなかったところに入ってみよう。なんか変わった小屋だね。こう力学的にどうなんだろうね。あ、ここ店かな。よろずやか。なるほどな。あ、武器まであるんだね。ここはぜひ見たいですね。なるほど。なんかあれだね、こう観光地のお土産物屋さんみたいな感じの雰囲気があるよね。漬物とかさ置いてあるじゃん。工芸品とかさ。今軟禁されてるところ。ここは倉庫かなんかですかね。まあ、特に何もないみたいだな。その獣の皮がなんかふかふかしてて気持ちよさそうだよね。やっぱり夜よりもやっぱり昼間に来た方が楽しそうだな、ここな。ここはなんだ。うん、祈祷師だって。土佐か。なんか今回長くなりそうだから、もう十分長いのかもしれないですけど、ここで一旦切っちゃおうかな。セーブできるかな。あ、できるみたいだね。よし、じゃあこうセーブ取って、まあ次回からこうちょっと回ってみようかな。記憶の中でいろいろ回れるって面白いですな。はい、じゃあ今回はここで切ります。ご視聴ありがとうございました。